はい、こんにちは。カムル研究会の西尾です。今回は、異常歩行とは何かということについて、いろいろな視点から考えてみたいと思います。まずは、リハビリの学校で習う異常歩行についておさらいをしておきましょう。普通、学校では、異常歩行は正常な歩行の形やパターンから逸脱した不自然な歩様の歩行といった風に説明されます。例えば、左右非対称や足幅が広いとか、ふらついているとか、足の振り出し方が違うなどと説明されます。要するに、健常者の形ややり方とは違う歩行のことです。もちろん身体の異常や問題は歩行の形にも現れるので、歩行の形ややり方を観察すること自体はとても有意義であることに間違いはありません。しかし、そもそも異常歩行と呼ぶことは疑問です。というのも、形ややり方が違うだけで異常歩行、つまり異常という強い否定的、悪い意味を持つ日本語で表現するのは問題です。考えてみてください。例えば、傾き患者さんは、障害を持った体で苦労して何とか歩くためのやり方、例えば分回し歩行を身につけて歩かれます。麻痺のある体で歩くための歩行スキルとも言えます。でもそれをセラピストからあっさり異常歩行ですと言われたらどんな気持ちになりますか？かなりやるせないというか切ないですよね。また、分回し歩行を異常歩行と言われると、異常歩行だから悪い、強制しなければならないとセラピストは思いがちです。僕自身もかつてそうでした。だから、訓練で歩行の形を正常に戻す、強制するという目標を持ってしまいます。しかし、この考え方が日本に入ってきて半世紀以上経ちますが、いまだにリハビリで脳卒中、肩麻痺を治して、健常者の歩き方を取り戻したという科学的報告はありません。そもそもリハビリでは達成不可能な目標なのかもしれません。では、次に正常歩行とはどんなものかを考えてみましょう。本来、健常者の歩行の形ややり方というのは、環境や状況によって変化するものです。スライドを見てみましょう。真ん中が平地を普通に歩いている時の形になると思います。でも、左下のように、水たまりでは靴が濡れないように浅いところにつま先立ちになって、次に足を運ぶ浅いところを探しながら進みます。この場合は線速歩行の形ですよね。左上のように急な斜面を上がるときは両手を支えに使ったりします。右上のように丸太橋を渡るときには横向きにバランスを取りながら歩いたりしますし、人によっては両手を広げて綱渡りのようにまっすぐ前に歩くこともあります。右下は水田の中を歩いています。右足を引き抜くときに右側関節は線側位になります。というのも、背屈位だと泥の抵抗が大きくて引き抜くのが大変だからです。さらに足先を泥から抜くのに自然に膝も高く上げますよね。この形はまさしく腓骨神経麻痺で見られる頸歩と同じ形ですよね。また真ん中の普通の歩き方ですが、元気な若者でも大好きな恋人に振られた直後は背を丸めて両手をだらんと落としてとぼとぼと歩いたりしますよね。逆に良いことがあると腕を振って大きく跳ねるように歩きます。そうやってみると、健常者の歩様、歩き方は環境や状況の変化によって無限に変化しますし、様々な形ややり方が存在するのが当たり前です。それのどれもが健常者の歩き方である正常歩行と言えます。その中には従来異常歩行と言われていた歩行の形ややり方も含まれています。だから見た目の形ややり方だけで正常歩行を決めるのは疑問ですよね。カムルでは形ややり方ではなく、健常者の歩行を観察して、運動システムの作動の特徴から正常歩行を考えます。つまり今観察したように、作動の特徴から見ると、正常歩行とは環境や状況の変化に応じて、適応的に形ややり方を変えて、歩行の機能を生み出し、維持する歩行であると考えます。ともかく人の運動システムには、環境や状況の変化に応じて形ややり方を変えて、適応的に歩行の機能を生み出し、維持する作動の特徴があるんですね。そしてカムルでは状況変化に応じて、適応的に歩行の形ややり方を変化させる、この作動の特徴を状況性と名付けています。
また、人の運動システムを観察していると、別の作動の特徴も見つかります。どんなものかというと、自律的問題解決という作動の特徴です。これはどんな作動かというと、人の運動システムは必要な課題を自律的に達成しようとするし、もし課題達成に問題が起きると、運動システムは自律的に問題解決を図って課題を達成しようとするというものです。例えば、腓骨神経麻痺が起こると下垂足が起きます。これで普通に歩こうとすると、つま先が床に引っかかって転倒したりします。それでは安全に歩けないので、運動システムは問題解決を図ります。振り出しの時に膝を高く上げて、つま先が床に触れないように歩くわけです。つまり先ほど出た刑法ですね。他にもいろいろありますよね。腰痛ヘルニアになると動くと痛いので、体幹部の筋群を収縮して硬く固めて、一つの塊のようにして動いたりしますよね。それで、このカムルの状況性と自律的問題解決の2つの作動の特徴で、学校で異常歩行と習った肩麻痺患者さんの分回し歩行を検討してみましょう。分回し歩行を状況性と自律的問題解決という2つの視点で見ると、1、まず身体反則に麻痺が生じます。それで、反則下肢は麻痺で振り出せないので歩けません。でも歩くという課題の達成は必要なので、運動システムは検測の上下肢体幹を使って観測下肢を振り出して歩くという分回しの歩行スキルで問題解決を図って歩くことを達成するわけです。これは自律的問題解決という作動ですよね。つまり運動システムは半身麻痺という状況変化に適応的に分回しという歩行スキルを新たに生み出して歩行を達成維持をすることができたとも言えます。これは状況性という作動の特徴ですよね。こうしてみると、多くの障害では、状況性と自律的問題解決の作動の特徴は失われていないし、維持されているわけです。だから障害を持っても、そこからいろいろとできることが増えてくるわけです。カムル入門その2で説明したように、障害を持つことは身体リソースを失うことです。しかし、作動の特徴まで失っているわけではないのです。カムルの視点では、患者さん自身が問題解決をして、分回し歩行という歩行スキルを生み出したわけですが、だからセラピストは何もしなくても良いというわけではありません。まだまだ改善の余地があります。これは臨床での多くの経験から明らかです。というのも、患者さんの自律的な問題解決は、残った能力を用いた緊急的な問題解決です。改善の余地がありますし、新しい問題を生む偽解決の可能性もあります。偽解決については入門その6かアプローチ編その3を参考にしてください。だからリハビリでは、より安全に、より効率的に、より高いパフォーマンスへの改善を助けるという目標を持って、この分回し歩行スキルをより宣伝していくことが役割となります。さて、まとめです。まず今回は、人の運動システムには、状況性と自律的問題解決という作動の特徴があり、それを中心に正常歩行と異常歩行を考えてみました。結論として、ハムルの視点では、異常歩行という言葉は止めるべきです。というのも、異常歩行とは、健常者の標準的な歩行の形ややり方と違うだけのことです。これを異常というのはおかしい。というのも、カムルの作動の特徴の視点で見ると、それは健常者の作動の特徴である状況性と自律的問題解決の作動を示しているからです。それに、この異常という表現自体は害が大きいのです。先に述べたように、患者さんが苦労して身につけた分回しという歩行スキルを単に異常な歩行と評価してしまうので、患者さんにショックを与えるし、落胆させてしまいます。セラピストにとっても、形を矯正して健常者の標準的な歩行の形にするという達成不可能な目標を持たせがちです。分回し歩行は麻痺という状況変化に対応して生み出された歩行スキルです。セラピストも否定ではなく受け入れ、認めるべきだと思います。つまり異常歩行と呼ぶのではなく、単に歩行スキルと呼べば良いのです。また、患者さんが新たに生み出した分回し歩行スキルは、まだまだ改善の余地があります。
柔軟性や筋力、持久力を改善し、適切な歩行補助具を工夫します。また、様々な環境、状況内での運動経験を通して、より安全に、より効率的に、よりパフォーマンスよく歩くための歩行スキル学習がリハビリの大事な仕事です。具体的なリハビリの方法は、カムルの勉強会や講習会で説明します。運動システムには他にも作動の特徴があり、この視点から見ると、これまで見落とされてきた人の運動システムの理解がさらに進みます。そして新しいアプローチも生まれるのです。では、今回はここまでです。勉強会でお会いしましょう。バイバイ。